伊豆諸島の八丈島や神津島では漁船が転覆したり、一時流されたりする被害が出ました。みるみるうちに海の要は港の中の水が外に流されていってまた入ってきてというのを繰り返ししてまして、目視で潮位の変化は確認できてます。また千葉県では南房総市の一部の地域に避難指示が出ているほか、館山市の一部およそ2万世帯に避難指示が出ています。一方、伊豆諸島発着の船舶を運航する東海汽船はすべての便の運航を見合わせていて、運航再開は津波注意報の解除後になる見通しです。また JR 内房線は一部区間で運転を見合わせています。